天皇皇后両陛下の御臨席を仰ぎ、全国戦没者追悼式が挙行されるにあたり、衆議院を代表して謹んで追悼の言葉を申し述べます。熾烈を極めた先の大戦においては、国内外において300万を超える尊い命が失われました。戦火の犠牲となられた方々のご無念に思いをいたすとき、悲しみは尽きることがありません。ここに戦没者の御霊に対し、衷心より哀悼の誠を捧げます。またかけがえのない家族を失われたご遺族に対しまして、深くお見舞いを申し上げます。終戦から79年の歳月が経ち、国民の約9割が戦後生まれとなりました。衆議院においても、終戦以前に生まれた議員は、終戦前に生まれた私を含めわずか8名であります。凄惨な戦争の記憶を風化させてはならないと考えます。沖縄の激しい地上戦、日常が原子爆弾で一瞬のうちに地獄へずかっと化した広島長崎、そして家族の幸せを願いながら祖国の土を踏むことなく命を落とした兵士たち、悲惨な戦争の歴史とその教訓を後世に継承していくことは、今を生きる私たちの使命であります。戦後、我が国は先人たちの懸命の努力により壊滅的被害を受けた国土を復興させ、飛躍的な経済発展を成し遂げ、世界有数の経済大国に成長いたしました。今日私たちが享受している平穏な生活は、先人に倒れた御霊の上に国民一人一人が努力を積み重ねてきたことにより築かれたことを決して忘れることはありません。世界に目を転じると、国際情勢は各地で武力衝突や紛争が生じ、政治的社会的な分断が進み、極めて不安定な状況にあります。戦後、一貫して国際協調と平和志向を基軸としてきた被爆国である我が国の責任はますます大きくなっております。我々国会議員は改めて先の大戦に思いをいたし、日本国憲法の精神を対して恒久平和の実現のためにあらゆる努力をしていく決意を新たにしているところであります。結びに、戦没者の御霊の安らかならんことを心からお祈り申し上げますとともに、ご遺族の皆様のご平安とご健勝を切に祈念いたしまして、追悼の言葉といたします。令和6年8月15日、衆議院議長額賀副長。追悼の辞、参議院議長殿。
本日ここに天皇皇后両陛下の御臨席を仰ぎ、全国戦没者追悼式が執り行われるにあたり、謹んで哀悼の誠を捧げます。日本中が焼け野原になったあの日から今日で79年が経ちます。戦争で父を亡くし、20歳の時には両親のいなかった私には、今日ここにお集まりの戦没者の遺族の皆さんが母であり兄弟でした。戦没者の妻であるお母さんたちにずっと父の分まで100歳いや120歳まで長生きをしてくださいと言い続けてまいりました私が83歳になりました。参議院議長としてこの場で追悼の言葉を述べるのは今年が最後であります。しかし戦没者の遺族の一人として、これからも命の限りを尽くして絶対に戦争だけはいけないと平和の大切さを訴えてまいります。何があっても皆様のことを忘れることはありません。そのことをお誓い申し上げて、私の追悼の言葉といたします。令和6年8月15日参議院議長尾辻秀久。追悼の辞、最高裁判所長官殿。天皇皇后両陛下の御臨席を仰ぎ、全国戦没者追悼式が行われるに際し、謹んで追悼の言葉を申し述べます。先の大戦では戦場において、あるいは戦火の中で、多くの尊い命が失われました。ふるさとを思い、家族の行く末を案じながら犠牲となられた戦没者の方々に対し、心から哀悼の念を表します。またご遺族の皆様の消えることのない深い悲しみに対しても哀痛の念を禁じ得ません。戦後我が国の国民はこの悲惨な体験を心に刻み、恒久の平和を願いつつ、幾多の困難を乗り越えて平和で豊かな社会を築いてきました。私たちは今日の平和な暮らしが戦没者の方々の尊い犠牲の上に築かれたものであることに改めて思いをいたし、
平和の尊さと、これを守り続ける責務の重さを次の世代に語り継いでいかなければなりません。世界では今なお武力紛争により多くの人々が犠牲になる事態が続いており、平和の実現に向け一層の努力が求められています。私たち司法に携わる者は、人類の理性と英知を信じ、日本国憲法の下で法の支配を通じて平和の実現に貢献すべく日々力を尽くしてまいります。終わりに、戦没者の方々のご冥福をお祈りし、ご遺族の皆様のご平安を心から祈念して追悼の言葉といたします。令和6年8月15日、最高裁判所長官代理、最高裁判所判事宮間拓也。追悼の辞、戦没者遺族代表殿。本日ここに天皇皇后両陛下のご臨席を仰ぎ、各界代表をはじめ全国各地から遺族代表が集い、全国戦没者追悼式が厳粛に執り行われるにあたり、戦没者の遺族を代表して謹んで追悼の言葉を申し上げます。早いもので先の大戦が終わりを告げてから79年の歳月が流れました。私たち遺族も高齢となり、あの悲惨な戦争の悲劇の記憶も薄れゆく今日にあって、記事のため戦場に赴き、無念にも懺悔された戦没者の皆様を忘れることはありません。父は昭和18年に、私が5歳、弟が1歳、そして母が25歳の時に出征し、その年の11月に中国で戦病死しました。その後の母の苦労は並大抵のものではなく、ただがむしゃらに農作業に働く一方、遺族会活動を通じ、同じ境遇の人々と励まし合いながら家族を守り抜き、94歳の天寿を全うしました。ただただ感謝の言葉しかありません。今日の平和と繁栄は、戦没者の皆様の尊い犠牲の上に築かれたものであり、国の礎となられたその尊い行いを多くの国民に知っていただき、感謝の気持ちを寄せていただきたいと思います。平和の大切さは私たち遺族が身に染みて知っております。世界では今なお戦争が絶えることがなく、多くの戦争犠牲者が出ており、一日も早く平和が実現することを祈るばかりです。私たち遺族は戦争の悲惨さと平和の大切さを今こそ語り継いでいかなければなりません。記憶の薄れゆく今日にあって、教訓を伝えていく機会が失われつつある現在、語り火として子孫へと
継承していくことが大切であり、遺族の使命でもあります。本日は多くのご来賓の参列のもと、各牧原宿に追悼式を挙行していただき、遺族を代表し心から感謝を申し上げます。娘にご英霊のご冥福とご参列の皆様のご健勝とご多幸を心からお祈りし、追悼の言葉といたします。令和6年8月15日全国戦没者遺族代表安西充。